ボンジュール。皆様いかがお過ごしでしょうか。このチャンネルをご視聴いただきありがとうございます。これからはちょっと趣向を変えた動画も配信していきたいと思っています。かつての日本の随筆、しかもパリやフランスにちなんだ名文をご紹介したいと思います。へえ、そんなことがあったのかという発見もあれば、昔と全く変わっていないなぁと感じさせられることもあります。半世紀以上前に生きた先人たちの言葉は、今パリに暮らす私にとってもとても眼蓄があって気づかされることが多いなと思います。朗読として耳だけでお楽しみいただくこともできますし、ただいま現在のパリの風景も同時にご紹介しますので、それと一緒に味わっていただくのも面白いのではないかと思います。どうぞごゆるりとお付き合いくださいませ。新しい試みの最初の回は、辰野豊さんのパリの散策という題名の随筆を読みたいと思います。パリプロムナードというこのチャンネルにはまさにぴったりです。辰野豊さんは1888年、明治21年東京生まれ。父親は東京駅を設計した辰野金吾。東京帝国大学でフランスの法律、フランス文学を学び、母校の教授になった人です。フランスには助教授時代の1921年から2年間留学していたようです。パリの散策はその頃のことを晩年に回想しつつ書いたものだと思います。では読みますね。パリの散策、辰野豊。およそ都らしい都といえば、まずパリとウィーンだろう。小都会ならニュルンベルグもリュツェルンも面白く、ブリュージュにもベネチアにも惚れ惚れするような独特のうまみがあるが、真に一国の主婦としての美観と情味を兼ね備えた大都会は、何といってもパリとウィーン、これが両大関のように思われる。一昔前、地震学の石本道夫君と二人でしばしばパリの街をあてもなくさすらいながら、パリという都は大した都だな、全くだね、作り上げたというよりも自然に出来上がったという感じだね。急にこしらえたんではこのしっとりとした味は出せないと二人で感心したものだ。全くパリの美は都市美ではあるが、フランス人の高い趣味と時代の力とによって一個の自然美、ペイザージュになっている。都市美の第一の要素は調和にある。その都会の自然と人口との調和でもあり、その町の形式と住民の生活との調和でもある。震災後の東京は前時に近代都市の面影を加えてはいくようだが、まだまだ東京市街と住民との生活の間にはパリにおけるがごときハーモニーがない。一体都市は自然の地域に人間の意志を持って建立するものなのだが、あまりに意志の目立つ都は上層の自らなる発露を妨げて、たまたまその都を訪れる客になんとなくトゲトゲしい感じを与えるものである。僕はかつてベルリンでそういうぎこちなさを体験した。
ベルリンには一体にパリに負けるものか、ロンドンに負けるものかと反抗的プロシア精神がみなぎっていて、客を意話する趣が著しく欠けている。ローマという都がやっぱりひどく力んだところがあって、優雅な趣がない。総じて勃興の道を歩む国の都はどことなく赤白な凄まじさがあって人を落ち着かせない。むしろ文化が一定の限度に達してしまって、すでに大廃期に入った国の都の方がいかにもしっとりとして懐かしくもある。だから僕らはニューヨークの陰森を想像しながら無数の摩天楼のそびゆる市街を眺めても、近代主義の墓地のようで、石塔や塔がの林立する墓所を見ているようにも思えるのである。むしろ本物の墓地の方がはるかに神秘的には生きていて、ニューヨークの方が死んでいる。パリのパンテオンの裏の方にコントルスカルプという汚らしい辻がある。辻の中央にはベスパシアンヌ、共同便所があり、一軒のコーヒー店があるきりで、周囲の催眠の家屋で取り巻かれている。夏などはこの狭い辻が小便臭くてひどく不潔な感じがするが、それでいてやっぱり絵になる辻なのだ。夕方、下宿に帰る道すがらこの辻を横切ると、少し傾きかけた古く黒ずんだ壁面に赤い斜陽が差して、何とも言えない色彩を染め出している。そぞろにゆとりの絵を思い起こさせるほどである。グランブルバールの大通りを歩いていると、いつもラファエロの絵が目に浮かんでくる。ルーブル博物館からチュイルリー宮、コンコルドの広場、シャンゼリゼの大通りを見渡してはるかに凱旋門を眺めると、さすがにパリだなぁと感服する。モンマルトルの丘の起伏に富んだ街並みや、ゴージラールの帯のように長い通りもとりどりに面白い。エッフェル塔や凱旋門の上から見下ろした初夏のパリの景色も見事だが、ノートルダム寺院のてっぺんに登って有名な中世紀の懐石像の間に自分の東洋的にグロテスクな面を並べながらパリ全市をバカにしたように見下ろすのもまたなかなかに興が深い。ノートルダムは絵や写真にもあるように、セーヌ川を隔てて斜め後ろから眺めた形が最も美しいようである。パリの街をぶらりぶらりと歩いていると、おお、壁や塀に大きくデファンス・ダフィシェ、金広告、1800何年の放棄と書いてあるのが目につく。ある日、ふとそういう金広告という文字の真下に白いチョークでケラーフィッシュ、なんたる広告だと落書きのあるのに気がついて、ちょっと面白いと思った。落書きで思い出すのは、パリに移る前にリヨン大学の聴講生として時々聴講に出かけた頃、大学の玄関に近い廊下に落書き禁止の掲示板を見たことである。掲示板には
学生諸君は文字あるいは図画を持って机、椅子、壁等を装飾せられざんことをと記してあった。ところが教室に入ってみると落書きは相当なものであった。たまたま僕の閉めた上にはナイフで丁寧にランドリュー万歳と彫ってあった。ランドリューというのは1920年頃フランス全土を震え上がらせた殺人、強盗、強姦の犯人で、あたかも僕がリヨンにいた頃死刑に処せられたのであった。およそ2本ほど正々堂々と下流病の広告を新聞や雑誌に掲載する国はあるまい。これはことに少年少女の教育のためにぜひとも当局の賛成を促したいものである。フランスの新聞雑誌にはこういう広告は非常に稀なように思われる。パリではこの種の広告は概して町の共同便所内に限られている。ボア・ユリネール、ゲリゾン・ハピド、尿道専門、回輸迅速、何々街、何々番地といったような広告がベタベタ貼ってある。ところが時々尿道専門何がしという医者の名の下にボレーetあれっぱ、盗っと、ここに行くべからずなんて落書きがしてある。モンパルナス街のコーヒー店ロトンドであったかクポールであったか忘れたが、そこの便所の中の落書きは最も猛烈で、しかも甚だ芸術的で、便所で用を足すよりも展覧会に行く気分の方が強くなるそうである。もっとも人づてに聞いたのだから真偽のほどは保証の限りでない。いかがでしたでしょうか。パリの地名がたくさん出てきましたね。この街を旅したことのある方は次々と風景が浮かんできたのではないでしょうか。そのうちの一つ、コントルスカルプ広場。これはご存じない方も多いかもしれません。カルチエラタン、学生街にある円形の広場です。動画の中で現在のとある朝の様子をご紹介しましたが、今ではぐるりとカフェレストランが並んでいて、週末の夜ともなるとまるでお祭り騒ぎのようににぎわいを見せます。100年前から比べるとだいぶ様変わりしたのではないでしょうか。またモンパルナスのカフェのトイレの落書きが芸術的だったらしいというのはとても興味深いです。というのも辰野さんが留学していた頃はアートの分野ではエコール・ド・パリの時代、まさにこのモンパルナス界隈に次の時代の巨匠たちが世界中から集まっていました。シャガール、ピカソ、そして藤田嗣治もこの界隈を中心に活動していましたから、トイレの落書きのレベルも押して知るべし。ぜひ見てみたかったですね。冒頭で辰野さんと同じ頃に留学していた地震学の第一人者石本道夫さんとパリの美しさについて語ったくだりがあります。パリの美しさは一国の首都、つまり都会ではあるけれども、自然に出来上がったようなしっとりとした味のある風景になっているという意見。
私もこれには大いに納得します。建築そのものの美しさだけでなく、そこに人の営みがあって、それらが何とも言えないバランスで調和しているところがパリの魅力であることは、辰野さんの時代から100年経っても全く変わっていないなと思います。さて、新しい試みいかがでしたでしょう。ご感想などコメントでお寄せいただけると嬉しいです。最後までお付き合いくださいましてどうもありがとうございました。ではまた次回お会いしましょう。アビアント。